皆さんわかりますか？どこにイカちゃんがいるのかわかりますか？そうです。ここです。本日はここに隠れんぼを、して、鬼にバレないように隠れたら、鬼はスルーしてわからないんじゃないか説ということで、ここに隠れていきたいと思います。まあ、ここに張り付くまでがめちゃくちゃ難しいんですよ、まず。惜しいね。誰だ？惜しいね。みんな頑張った来た来た来た。とりあえずステージを全部ほぼ全部塗って、で張り付くことに成功しました。あと30秒出すと鬼が動き始めるので、俺ここで頑張ってずっとキープし続けたいと思います。はい、鬼動き始めた。音でバレないか心配だね、これ。やばい。めっちゃ塗ってる。でも、あっちからは見えないんだよ。ここって。やばい。怖い。横にいる。めっちゃ塗ってんじゃん。めっちゃ俺の周り塗ってるじゃん。なんとか生きてるよ。海は広いな、大きいな。なんだっけ歌詞。海は広いな、大きいな。こぶな釣りしたの川。川になっちゃったし、これふるさとだ。3分間ここにいるのだけ辛いわ。疲れた、手が疲れた。もう捕まえるなら早く捕まえてほしい。俺のことを。分かってんだろ、もう早く捕まえてほしい。疲れたから。もうやめたい。もう早く出たい。ただ分かんないなら分かんないでこのままにしといてほしい。今どういう状況なのかもう見えないんだよ。どうなってんのか。周りが今どうなってるのか俺分からないんだよ。どうしてくれんの？あと15秒。あ、倒すなら倒してくれ、頼む。倒せる。もう分かってるなら倒して。疲れる。鬼見た今、鬼。鬼さん。ねえ。見た今。そんなどうしたの？見て。見つからなくて落ち込んでる。落ち込んじゃったよ。あれ見つからなかったね。すごい、皆さんここ、ぜひ使ってみてください。行くのはとても大変だけどね。